1989年の日本シリーズもいよいよ大詰め。近鉄バッファローズ最後の攻撃も2アウトとなりました。バッターは先ほどホームランを打っている村上、ピッチャーはジャイアンツ左のエース宮本。宮本セットポジションから第2球を投げた、打った、打ち上げた、ライトに平凡なフライ、ライト井上前進前進、取るか、取った、ゲームセット、ジャイアンツやりました、日本一。3連敗から4連勝、藤田マジック奇跡の逆転勝利。ジャイアンツにとってはまさに夢のような出来事、一方の近鉄にとっては悪夢、どうしても日本シリーズで勝てません。さあ藤田監督の胴上げが始まりました。
Thank you.
Thank you.
you